はい、始まりました。水色赤の秋人です。水色赤のグーたっぷり肉まん。おう、ね、今日はもうおつまみじゃなくなってきた。みちるでーす。季節が、ああそういうこと、うん、肉まんの季節ですね、うんうん、というわけでな、今日はなここに出来上がったものがあるの。なんとかクッキングみたいなやつ。お料理番組みたいだろ、うん、食べてもいいよ。山崎の肉まん。そう、山崎の肉まん、うん、これなみちゃんな、肉まんってななんか違いがあるんかなと思って、ほう、友達に聞いたら山崎の肉まんが一番美味しいらしいんよ。ああ、メーカーのこと。うん、いただきます。なんでこれがついてるか、くっつかんため。知らん、なんなんだろうな。西田くんは肉まんって、うん、からし派？それとも、あっち？あっちって何？二択やがんないで。からしじゃないの？からしと何がある？え、なんか東京とかは違うらしいよ。嘘。なんか、うん、西日本はからしが結構言われるけど、うんうん、なんかな、東京はな、ちょっと違うらしいよ。なんなん、東京は。あ、じゃあ、じゃあ、西田くん、からしだ。からし。見てろ、やっぱりこれだよね。何それ。それ、チョコレートじゃない、うん、チョコレート合わんで。合うんだ。絶対合わんって。合うんだ。合わん、合わん。そんなもん。酢醤油だったかな、東京の方。もう、全然違うわ。見てろ、チョコレート。美味しそう。なんでそんなことするの？うん、いつもこれだもん。あ、めちゃくちゃ合う。いやいや、それは多分皮のところだけね。皮のところはあんまんでもなんでも合うの。ほんまに合うもん。んちょっとつけてみ、うん、皮のところに。皮はな、皮のところつけたら、あ、美味しい。そもそも皮甘いもん。食べてみ、合う。ほんとに合うもん。肉まんの季節ですね。美味しいだろ。うん。な？合うだろ？合う。うまい。な？合う。合うな。チョコレート。うん。ちょっとこの肉の方にちょっとこの辺にちょっとかけて。これ多分なんかこのチョコレートソースがいいんじゃない？普通にあの板チョコとかだと合わんけど、このチョコレートソース？これめちゃくちゃ合う。美味しいな。いけるな。うん。いけるな。はい、しんとった。もちろんいってもこれ。そうなの、うん、常備、これ。何にでもかけれるもん。なんか俺はまた、俺を騙して、うん、まずって言うわ、あれかと思った。うん、もうちょっとかけたい。もうからしなく、手に取れんだろう。いや、気分によるかな。なんか、肉まんと、あんまんを、両方味わってる感じがする。あんとチョコは違うわ。美味しいな。美味しい。このチョコの美味しさが何とも言えんな。うん。まあ、常にはいらんけど。美味しい、本当に。たまには欲しい。みんな騙されたと思って、これ、うん、してみてほしい。ダメだしな。うん、たっぷり肉まんと、ハーシーチョコレート。な？うん。ハーシーって言うよ、これ。ガーシーって言うよ。ハーシーって言うよ。ハーシーチョコレート。SB の悲しより合う。どこに書いてあるの？こう書いてあった。ハーシーって書いてあるね。うん。合う。ぜひ、この食べ合わせは、うん、ぴったりだった、うん、うん。なるほどね。うん。これ食べ合わせって言うんだよ。食べ合わせ。うん、肉まんって言ったら昔、うん、おばあちゃんがいつも蒸し器で、蒸してくれよとは、うん。蒸しパンじゃなくって。蒸しパンじゃなくて、肉まんとあんまんを蒸し器で、だから、うん、昔はな、見てたんちな、電子レンジなかったんよ。うん。なんか何でも蒸しよった。芋も蒸しよったし、うん、まあ、蒸しパンも蒸しよったし、うん、
こう肉まんとかも蒸しよったよ、うん、時間かけて、うん、今は電子レンジがあるけんすぐチンってできるけど、うんうん、昔が懐かしいな、うん、昔の映画が見たいな。え、何何その振り何が振りだった、うん、振り振りね、うん、いや俺はもうなんかあの蒸し器の話で盛り上がるんかと思って。昔の映画が見たい、懐かしいので。しょうがないね。だいたいな、うん、昭和の映画が見たい。昭和のね、うん、昭和の映画持ってきましたよ。持ってきてくれたの？あのね、うん、今回はね、うん、おすすめなんだけど、うん、なんというかまあ小ネタかな、うん、小ネタとしておすすめ、小ネタ、うん、みたいな、ネタとしておすすめみたいな、うん、そんなの持ってきました。うん、昭和の映画、うん、バンバン、鬼面村の惨劇、うん、タラオ番内、うん、タラオ番内っていうシリーズの2作目、うん、鬼面村の惨劇、うん、もうねこのジャケットのね、うん、綺麗に入れてくれとんだろう今。うん、入れとる。ジャケットのもう、うん、これ見てここ、うん、もう水車に、水車に死体がくっついてぐるぐる回る、うん、いきなり冒頭そっからですよっていう、うん、面白いな、うん、これもそういう絵が好きな人は、うん、あ、これ来たなって思うよね。うん、もちろんこの映画見たことあるけど、うん、序盤、ね、序盤がすごく面白かった、うんうんうん、で、これ一応ねシリーズもんだけん、うん、こっちにワンマンタラオ番内、うん、で、こっちなんだけど、うん、一応タラオ番内って何かっていう話を先にね、うん、した方がいいかなと思って。タラオ番内、タラオ番内っていう、うん、人の名前なんだけど、うん、おじいちゃん探偵の名前なんだけど、タラオ番内っていうのが、うん、おじいちゃん探偵、うん、タラオ番内は、うん、久義孝原作脚本のミステリー映画シリーズ、うん、もう最初から映画なの、うんうん、および同シリーズの主人公である架空の探偵の名前、うん、7つの顔の男シリーズ、うん、または藤村大蔵シリーズと呼ばれることもある。そうなんだ、なんでタラオ番内なのに、うん、藤村大蔵なんて、うん、7つの顔があるの、うん、でその実態っていうのが藤村大蔵なんだけど、うん、で、片岡千恵蔵主演で1946年から、うん、48年に大映が4作品、53年から60年東映が7作品制作し大成功を収めたと、うん、で、千恵蔵が七変化の活躍をするという痛快無比な面白さが大評判となり、とにかくクライマックスの名台詞、ある時はなんとかのなんとか、うん、またある時はラーメン屋の店主みたいになるやん、うん、で、なんか何個も言ってなんかアニメでありそう、うん、しかしで、その実態は、うん、バーン、藤村大蔵だ、うん、大蔵だったっけ、うん、藤村大蔵が、うん、普通じゃねえかよお前だ、うん、でもこの藤村大蔵っていうのが、うん、こう二丁拳銃持って、うん、すごいアクションをしながら最後大立ち回りして戦って敵をやっつけるっていう、うん、まあこういう定番のシリーズなんだけど、うん、で今の説明で分かったかな、なんとなくめちゃくちゃよく分からんかったけど、うん、分かったと思う、うん、で、それの要はリメイク版なんよね、これが、うん、1970年代に作られた、うん、小林明主演でこう2本作った、うん、1と2、4ヶ月ぐらいしか差がない、うん、で、あ、で、タラオ番内がっていう人物が何なのかったら、もう探偵ものなんよね、うん、で、要は凄腕探偵なんだけど、いつもはおじいさんの格好をしたのよ、うん、変装の名人で、うん、で、それがタラオ番内という名前なんだけど、うん、で、その人が、例えばこう、スパイ行動をするときとか、敵のアジトで忍び込んだりするときに、うん、別の、例えばギター弾きになったり、うん、木こりになったりとかっていう、その土地とか、その人に合わせた人物に変装して入り込んだりとか、うん、こう、事件を解決したりして、で、最後、もう敵の親玉の尻尾を掴んだときに、うん、この、藤村大蔵だったかな。うんになって、うん、バーンと出てきて二丁拳銃をバンバン撃つっていうね、うん、かっこいいんじゃない？まあまあまあ
いやいや、かっこいいかっこいいかっこいい。かっこいいんじゃな、うん、かっこいいんだよ、かっこいいんだよ。で、昭和21年、1946年、うん、日本を占領中の連合軍最高司令官総司令部、うん、GHQ は、うん、日本刀を振り回すチャンバラ時代劇は軍国主義を煽り立てる危険があり、うん、好ましくないので禁止するとの通達を出した。うん、以後、連合軍の占領中はチャンバラが制作できないことになり、時代劇制作が中心だった京都映画界は大いに動揺し、対応策を迫られた。うん、チャンバラダメになったんじゃん。うん、試行錯誤の末、苦心の末に名探偵タラオ番内を主人公とする7つの顔の脚本を書き上げた。うん、時代劇のチャンバラは拳銃による銃撃戦に置き換えられた。うん、いやって気がする。チャンバラだろうが銃撃だろうが一緒じゃねえかよ。銃撃のが怖い気がする。遠くからでもベーンって撃てるが、うん、まあもしかしたらあれなんかな、うん、侍系みたいなのって、うん、武士道とか、うん、大和魂とか、うん、やっぱそういうのが、うん、こう戦争に駆り立てる何かになるけん、うん、邪魔だとダメだという、うん、あれかな、 GHQ の陰謀かなかもしれんな、うんうん、まあまあで、まあ、それがね、戦後の話で、これはもう戦後に20年とか30年経ったシリーズなんだけど、うん、このね、おすすめの方、おすすめの2の方、うん、一応、うん。もうね、うん、なんていうか、うん、そうだな、石井照夫の恐怖奇形人間だとか、うん、あと、ね、金田一シリーズとかあるやん、ドラマとか映画とか。うん、高林洋一の本人殺人事件もそうだし、うん、蔵の中とかもそうだし、うん、あとは、江戸川乱歩ドラマシリーズとか、うん、いろいろあると思うんだけど、うん、それのね、うん、美味しいところばっかり、うん、それの美術とか、うん、そういうのの美味しいとこ取り、うん、美味しいとこばっかりをボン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 やって、うん、中身薄いっていう。そうだな。薄いっていうか、うん、あの、お昼の、うん、なんていうの、2時間サスペンスドラマみたいなのあるが。そうそうそう。あんな感じの、まあ、なんか、わかりやすいけど、うん、なんか、ちょっと突っ込みどころも多かったり、うん、まあ、昔の映画って結構突っ込みどころ多いの多いんだけど、まあ、うん。うん。多分もうそもそもの目的というか、映画の作り方っていうのが違うけん。やっぱ大ヒット出してなんぼみたいな、ところとかがあるけん。うん。まあ、その辺はちょっと長くなるけん。うん。あの、まあ置いとくけど、うん、だからなんかこれとかも、うん、ワンは結構そのもうやっぱ2時間サスペンスミステリーみたいな感じで面白いんよ、うん、普通に面白いんだけど普通ない、うん、普通な、うん、普通ない、でちょっとあの、うん、グロいとこがあるとすれば、うん、まあ人を車で引き殺すシーンとか、うん、あとねあの有名な殺人シーンがあるんだけど、うん、舞台の上で、うん、ワイヤーにでこう空飛ぶように、うん、使ってある、うん、なんていう縛ってあるワイヤーが事故でこう締まって、うん、こうな胴体が引きちぎれるっていう、うん、舞台の上で引きちぎれるっていうね、うん、そういう残酷なシーンがあるんだけど、うん、これとかね、宝塚のあの時、うん、から着想を得とんじゃないんかって言われてるね。奈落のな。そうそうそう。うん、それ説明する？せん。あ、せんね。もう調べ、うん、気になる方はね、うん、なんて調べたらいい？宝塚、奈落とかで分かるんじゃない？死亡とか。ああ、そうか。うん。でもそういうね、うん、事故があったよ。で、その事故を元にしたシーンなんじゃないんかなって言われとんだけど、うん、とか、あとね、ワンは、あとアイヌが関わってきたりとかね。うん。まあ、そんな、そのくらいかな。うん。けども、ほんまにただの2時間サスペンス。今で言ったら。うん、そうだよな。うん。1話は見てる、見てないけどな。うん、2話は見たんだけどな。うん、2位は本当にね、うん、絵が面白い、うん。絵を見ましょうみたいな感じだ。そうだよな。うん。カラクリ人形とか出てきて。そう、うん。見てるととっても、そういうのが面白かったな。鬼面村の惨劇ね。うん。で、あとそうだな。これね、もうね、うん、脚本と音楽担当が、うん、恐怖危険人間作った時の脚本家と、うん、あと、ミュージシャンない、音楽家ない。うん、狙いすぎみたいな。狙っとるじゃねえかよっていう。そうなんじゃ。うん。で、多分、思惑として、うん、あの、本当は大ヒット探偵ドラマみたいなのを作る予定だったんだけど、うん、これ2作目にして、多分誰かが、うん、このシチュエーションだったら、横溝とか乱歩できるんじゃねみたいな、ことをやったやつがおるんじゃないみたいな。うん、だから、脚本家にこの人と、ミュージシャンにね、かぶらぎ始めっていうね、うん、
もうあのドラムの音が印象的な、うん、ドラムとファズ使いまくる、あと電子音を使いまくるあの、うん、人がおるんだけど、うん、の音楽なんや、うん、でもコメディだったの。そうだな、コメディだった、コメディっぽかったし、うん、だからちょっと子供が見るような、あ、そうそう、ちょっとヒーローっぽい感じだしな、うん、そんな感じもした。でもとにかくあの予告編がめちゃくちゃかっこよくない？ああ、よかったよかった。まあこの予告編は YouTube でも見れるんだけど、うん、まあ一応 DVD についてる予告編をな、うん、ついてるな、うん、予告編が一番面白いっていうのもな、うん、でもなんか ロケとか、まあこういうシーンとかも、うん、うん、なんか金田一というか本陣殺人事件っぽいよな、うん、こう田舎のな、そうそうそう、このな、こういう結婚式のシーンも本陣殺人事件かよと思うもん、うん、これ絶対罰ゲームだろ。これが、うん、水につけるたけしの知らんもんみたいな、そうか、この人主人公、主人公小林明ね、うん、タラオバンドね、うん、これ見てるの好きな、カラプレ人形、うん、そうそう、こういうシーンが出てくるわけよねっていう、うん、やたら、うん、こっからだろ、ミチェルが好きなの、うん、結局暗黒舞踏な、うん、でも本編に何の関係もねえっていうの、面白いね、うん、満載、うん、お化け屋敷感がね、うん、曲もかぶらぎ始めって感じじゃない、もう眠いんじゃねえかよ。眠くない、第2弾な、うん、予告編だけかっこよかった、ミチルは。本編は対してなんかすごくおすすめって感じじゃなかった、ミチルは、うん、まあまあまあな、うん、でも面白いね、面白い、まあな、ストーリーもその単純じゃし、うん、分かりやすいし、うん、うん、でも単純から見てるわ、なんであんたが犯人なのみたいな、あー、でもこれもね、ほんまにね、うん、なんていうかな、お前ら犯人なんかいみたいなのが、うん、全部あの金田一のパクリじゃねえかよっていう、うん、そうなんだ、うん、あとみんな強いんだよ、出てくる人、あー、そうそうそう、なんでか知らんけど、うん、村の人々、うん、みんな強い、うん、なんかすぐ人殺すし、うん、そうだな、うん、まあ俺とにかくツッコミどころ満載、うん、一番ね、うん、俺がツッコミどころ満載だったのが、うん、この最初のね、うん、この水車の、うん、に死体がくくりつけられてる、で、うん、ぐるぐる回りよるっていう、うん、印象的なね、うん、第一の殺人があるんだけど、うん、これの、うん、そのタラオ番内が謎を解いて、うん、で言ったセリフ、うん、覚えとる？覚えてない、うん、何て言ったの？なんかまあまあ殺した人、ネタバレになるけん殺したのが誰かは言わんけど、覚えてるよ、見てる、覚えてる、だから赤かったのねってやつ、あー、まあそこもそうだけど、その前か、分からん、あの要は犯人がなぜこの水車に死体をくくりつけてぐるぐる回していたのか、うん、それは通りすがりの犯行に見せかけるためです、うん、いや違うだろう、ね、一応目立つじゃねえどう通りすがりの人そんなめんどくさいことせんだろ、そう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 、その間に見つかるとか、うん、あの草むらに隠すとか、うん、そっちだろっていう、うん、これをわざわざ水車に巻きつけるっていうのは、うん、あの明らかに見せびらかすためであるわけ、そうだからもうこ重大な推理ミスをしとんだけど、うん、そんなの絶対俺脚本書いた人も分かっとると思うよ、うん、だからこれは何かのメッセージだなと、うん、俺は考察した、うん、そして本当は、うん、本当はよ、うん、この、う
水車に生きたままくくりつけて、ぐるぐる回しよったんじゃないのかと、本当は。ああ、そうじゃな。うん。で、それで、いたぶり殺した。要は、恨みがあるけん。いたぶり殺したい、本当は。でも、それを、この大ヒット映画の2作目で、その脚本はさすがに NG だと。そうなんだ。いや、知らんよ。勝手すぎて、うん。うん。勝手な俺の考察。うん。だから、脚本を変えろって言われた。うん、可能性ない、うん。で、それで、苦肉の策で、うん、この分かる人にだけ別れをメッセージで、うん、突っ込みどころ満載のセリフを言わしたんじゃないかな、という考察です。じゃあね、西田君、それが分かったってことだね。うん、伝わった。素晴らしい考察だった。ほんまに。うん。よかった。うん。そうじゃわ。いたぶり殺したんじゃわ。うん。何度もぐるっと回して、ぶっ、息止めるだろ、うん、はぁ、あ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 、って回って、ぐるって、うん。で、また、あ、水が来ると思ったら、息止めて、ぶわぁ、はぁ、あ、はぁ、あ、ってなって。そうそうそう、あの、ビートたけしがな、テレビでやるあの、なんだっけ、罰ゲームみたいなやつね。調べてたそれ。うん。ビートたけし罰ゲームしたん。うん、知らんか。うん、知らない。うん。いや、なのかなと思って。だって、うん、こんなアホみたいな脚本を書くわけがないと思って。うん。うん、そしたらこれはもう、視聴者に対するメッセージかなと俺は思った。そうだ、うん、うん。すごいな。やった。うん。褒められた。うん、褒めちゃってしまった。うん、まあ、あとはね、暗黒舞踏も出てくるしね。そうだな。うん。で、それが最初の序盤？そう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 。うん。そこのシーンが、まあ、面白かったかな。うん、あと、からくり人形がバーンって顔変わったりとかね。うん。あと、まあ、なんだろうね。風景も悪くないし。うん。そうだな。田舎の風景で。うん。まあ、全体的に見てれば、こう、からくりを催して、してるなと思ったんよ。うん。うん、でけん、なんか、この殺人にもからくりがあるんかなと思った。なんかからくり全然なかったよね。なんかな、うん。なんかちょっと意味がわからんかった。なんか話の内容よりもって感じよな。うん、で、あと、もう一個、うん、もう一個考察を挙げるとするなれば、うん、あの、まあ、4姉妹ぐらいが出てくるのかな。3姉妹か4姉妹出てくるんだけど、うん、一番下の女の子っていうのが、なんか、転換持ちみたいな。感触持ちみたいな。うん、で、転換発作みたいなのを起こして、暴れ回るみたいな設定だったよ。うん、そうだった。あれ、本当は俺、うん、近代地形で行くとしたら、うん、知恵遅れにしたかったんじゃないかなとか思って。そうなんだ。あ、そこは褒めてくれるので。ああ、確かにな。知恵遅れじゃけん、うん、財産が継げないみたいな。そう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 、それそれ。うん、なのに、あれは病気で財産が継げないっていう設定になっとったから、うん、違うんじゃないかなと。うん、でも、やっぱそれも、うん、ちょっと人種差別、なんとか差別的になるけん、やめてくれって言われて、うん、苦肉の策で、うん、転換持ちみたいな、うん、にしたんじゃないのかなと思いました。うん、そうだな、別に転換ぐらいで財産が継げないって別に映画と思うもんな。うん、で、あの四条がな、うん、の最後のシーンもな、うん、えってなったよ。うん、えって感じだった。たらいが落ちてきたみたいな。なんか、うん、そうだな。うん、まあだから、見てるの中ではな、うん、ちょっと子供が見る特撮ヒーローものみたいな。うん、ああ、そうね。あの、怪奇大作戦とか。そうだな。うん、そういうのに、ちょっと、あの、見てるが好きな、うん、お人形さんとか、うん、ちょっとなんか、面白いシーン、この残酷な面白い描写を入れてきたけど、うん、なんかそんな感じましたね、うんうん。なんかだから限界に挑戦したというか、うん、ね、うん、普通のヒーロー探偵ものにそういうテイストを入れたっていう感じかな。だからこれって逆に、現代の方が受けるかも。現代で例えばこれドラマシリーズにして、うん、で、違う監督にいろんなテイストで撮らせるみたいな。うん、浜マイクとか、みたいな、うん。ので、その一本として、この、鬼面村みたいな、グロなのがあっても、面白いんじゃない、うん、逆に今の人の方が、あ、普通のドラマなのに演出でいろいろ変わって面白いって評価されると思う。うん、なんか、配信サービスとかで。うん、なんか、そういう面白さがある、うん。そういう面白さ先取りの作品でした。そうでした。うん。うん、じゃあ、終わりましょうか。うん。本日は、うん、タラオ番内、タラオ番内シリーズ、鬼面村の惨劇を、うん、ちょっと紹介してみました。うん。はい、では、ありがとうございました。